おはようございます。クリスチャンで YouTuber の所隆二です。今日は友達を作ろうという題で説明します。僕は一人暮らしです。家族いません。僕は今なんとかな朝起きて何をするかって休日やけど何もすることないし、そうやな散歩でもしていくかなというような感じです。時間を持て余してます。しかし僕には親友がいます。電話かけたり、また食事に行ったり、そういうことをすることによって、孤独やなということを紛らわすというか、最近一人焼肉とか言う人がいるけど、僕ってそんなん絶対ダメやわ。一人で焼肉屋さんなんか行けへんわと思うところで、友達にとんかつを食べに行かないかと言われて、そしてそこを行くことにしました。でもそれは僕の方から電話して食事に行ってくださいと言いました。このように友達を誘って食事に行くような環境であれば孤独は癒されると思います。皆さん、今日も一日頑張っていきましょう。